おすすめの掃除機を紹介します。こちら、ドキのハンディクリーナーになります。これは充電式で、吸引力は最大16000パスカルと非常に強力です。重量は 445g。通常の使用はもちろんですが、アタッチメントもたくさんの種類があるので、いろいろな場所に合わせて使用できます。また、ゴミをワンタッチで捨てられるのもポイント。さらに、空気透湿の機能もついているため、空気入れやブロワーのような役割としても使用ができます。家や車の中など様々なシーンで使用可能だと思いますので、気になる方は幕開けでドキと検索してみてください。